もう来たか。お前らの分もあるぞ。記念すべき文化祭ライブの第1曲目や。ああ、ほんま大したもんやな。小西さんってすごい人なんですね。小西は一人で練習したい人や。キーボード持って出てった。ねえねえねえ師匠、早速弾いてみましょうよ。せやな、イッチやってみっか。ああせや、ヒロシは発声練習をやっといてくれ。軽音部伝統のな、これで声量アップ間違いなしや。ヒロシさん、頑張って。あ、そうらしいですね。私も初めて聞きました。ほら、サボってんちゃうぞ。あと20日か。ええ感じちゃうか。俺らが学校中の人気者になるまであと20日。え、どうしてですか。分かりきったこと聞くな。俺のギターと小西の曲があったら広い声の一つや二つ軽いもんや。本番でミスって学校中の笑い者になれへんようにね。言うたな、こら。まあまあ、気を引き締めていきましょうってことですよね、小西さん。そうですよ、師匠。ほら、怒らない怒らない。おにあなたマリモ。もう部長なんやと思ってんねん。おい、ヒロシ笑うな。
もうクソ、どいつもこいつも俺をバカにしよって。行くぞ。な、お前ちょ待てや。え、小西先輩って一人暮らしなんですか？うん、ちょっと事情があって。瀬品町の駅から少し歩いたところ。駅の東のアパートが何軒か固まってるところ。うん。へえ、いいな。うちより全然駅に近いし、なんか一人暮らしって気楽そうで羨ましいです。何言うてんねん、お前の家かて十分駅に近いやろ。駅前の通りをまっすぐ行ったアーケードの端っこのあたりです。まあ学校に近いって言えばほのかさんが一番やけどな。まあ学校まで徒歩圏内ですから。ああ、くそー、羨ましい。なんつっても、かすみ先生と一緒。もう変わってお願い。いや、でも、兄弟ですから。そうか、兄弟じゃ結婚できんやんけ。アホか。じゃあ私はここで。俺らも帰るか。そうやな。文化祭の準備進んでる？そう、宮本は確かボーカルやったよね。期待してるよ。もちろんほのかも頑張りや。ステージには上がらへんでも、ほのかの仕事だって大事なことやし。
いつもいつも顧問のくせに部活に顔出されへんくってごめんな。気にはしてんねやけど。あら、宮本は喜んでくれへんの？みんな頑張ってる？かすみ先生、来てくれはったんですか？ちょっと時間ができたんでね。練習の方はどう？進んでる？これはもうバッチリですよ。この中井戸のギターに抜かりはありません。うん、中井戸が上手いの知ってるからね。他のみんなはマリモとか村上とかどうなの？任せてください。いいライブになると思いますよ。順調です。そう、ならいいわ。あれ、小西さんはいないの？小西さんは一人で練習したいって言って屋上へ。相変わらずやね。それじゃあボーカル君はどうなの？練習うまくいってる？何言ってるの。みんなそれぞれ役割ってのがあるんやから、体調管理と発声練習しっかりやっときなさいよ。元気ないなあ。これ男の子でしょ。シャキッとしなさい。そうそう、元気出たやん。かすみ先生、俺も元気ないんでなでなでしてくださいよ。師匠、恥ずかしいです。ヒロシ、ヒロシ、今日も部活だったのか？そうか、ま、頑張ってるならそれでいいさ。
ヒロシ、変わったな。ほら、話し方も前とは違うじゃないか。昔のヒロシが戻ってきたみたいで嬉しいよ。なんていうか、とんがってた言い方が丸くなって話しやすくなった。いいことだと思う。その調子で父さんや母さんとも。いや、俺はただヒロシ、ヒロシさん、これから部活ですか？そうですか、私もこれから行くところなんですけど。先輩、こんにちは。それもありますけど、ほのか先輩、水木にも何か手伝えることありませんか？
そうね。じゃあ先月の部費の計算を手伝ってもらってもいいですか？はい、頑張ります。あ、そうだ、皆さんにちょっとお願いしたいことがあるんですけど。実はですね、というわけで急な話で申し訳ないんですが、お願いします。しゃあないな、手分けしてやるか。水木、どうや？何？うん、もういいみたい。正直ビビるな。でもまあ、これで一安心やな。なあヒロシ、瑞希ちゃん病気かなんかな？瑞希ちゃん、ほんまにもういいの？はい、今のは全然軽い方でしたから、もう平気です。心配かけてすみません。そう、でも無理したらあかん。保健室でしばらく横になった方がええわ。そうですね、私が付き添いますから、皆さんはステージへ行ってください。もう時間ですから。ありがとう。ごめんなさい、瑞希、みんなのこと手伝うどころか迷惑かけちゃって。迷惑だなんて、そんなこと誰も思ってませんよ。そんな顔しないで、ね。あ、元気を出して。みんな瑞希さんのことが好きやから心配してるの。ほのか先輩。ヒロシさん、どうしたんですか？え、そうですか？
そんな大人だなんて、そんなことないですよ。どうしました？ないです。なので、とても心配です。でも、嬉しかったこともあって。ということです。私も応援してますからね。病気なんかに負けないで。次のコーナー